皆さんどうもピーマンです。今回もリズム天国やっていきますよ。じゃあ前回の実況で第1の門をねクリアいたしましたので、次のステージに向かっていこうか。おーなんだ、クッキンいらっしゃいませーす。なんか来たよ、気持ち悪いなこいつ。本日は2名様でよろしかったっすか。は、はい。では早速ご注文を。何、何やだこれ。ぬは？どういうこと？何急に。ぬはってなんだ。ソース忘れてたっす。何？実は今ノリノリな食材が不足してまして、このままでは美味しい料理が作れないんですよ。困ったっすな。いや困ったっす。なんかこちらをチラチラ見てるよ。俺にやれってか、ふざけるなよ。そこでお願いなのですが、ここは一つあなた方のお力を、お力添えでノリノリな食材を集めていただきたいのです。料理はノリと愛情、おにぎりはノリとご飯。おやさんいつもそう言ってたっすから。なんだ、うまく言ったつもりか。気持ち悪いなお前。はあ、頼めますか。どうなんすか。まあ、分かったよ。毎度アリス。うまくいったらお礼に鍵を開けてあげるっすから。では何卒よろしくお願いします。来たね。なんだか押し切られた感じ。そうだね、ノリできやがったあいつも。さてさてさて、ここもミニゲーム4つですね。こちらをね今回はプレイしていきますよ。じゃあまずは1つ目になりますね。パチパチ3人衆ですか。面白そうなミニゲームじゃないか。パチパチ3人衆、イエーイ。おー、なんか気持ち悪いやつが3体いる。ただでさえ気持ち悪いの3体もいるっていうね。俺たちはパチパチ3人衆。均等なリズムで手拍子をするよ。あなたは手拍子の3つ目を叩きます。きたー、俺これ苦手なんだよなー。前回のステージでもあったと思う。前々回か。では練習してみましょう。これ苦手なんだよ。俺3人目ね。あなたって表示されてますね。うん、はい、よしよし。パンパンパン、イエー。トゥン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 、パンパンパン、イエー。パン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 、おーイエー、カモン、いただきました。いやいや簡単だこれ。 OK、 そんな感じ。こんな感じですか。それでは本番行ってみましょう。これ練習ですからね。 OK OK、 本番はあっさりとクリアしようよ。均等に3つリズムに乗ってね。おいえ、パンパン、イエス。パンパン、イエー。パンパン、イエー。パンパンパン、イエー。ふう、パンパン、あ、の、ちょっとミスった。おー、危ない、早く来たな。危ない危ない。パン、イエイエイエイ。あー、これも早かったか。あー、なんだなんだ、急にやめろ。いかんいかんいかん、イエイ。これクリアできたか。ちょ、あのなんかめっちゃ早く来るパターンあるんだよな。あんな無理だろ、ほんと。均等に行こうよ、そこは。決めがいまいち。一応ノルマ。わあ、達成してねえのか。やり直しだ。マジっすか。ノルマクリアできなかったね。あれ、ノルマは俺いけたと思うんだけどね。仲間が帰っちゃった。いいんだよ。帰らせろ、あんな奴ら。気持ち悪い。ただでさえキモい奴が3人いたらもっとキモくなるからね。これクリアできなかったので、もう一度プレイしないとダメですね。本番やっていこうよ。練習はもうする必要性ないからね。次はクリアするよ。パンパン、イエー。パンパン、イエー。 OK OK。 パンパン、イエイエイエイ。早く来るのがあるからね。おー、いいね、イエイエイエイ。わあ、これ来た、早いんだ。よし、
いいぞ。あー、いかん、これダメだ。よしよし、ここは間違わなかった。イエー、まあ、とりあえずノルマはクリアできたと思うがね、やっぱ早いのがあれがダメだな。焦っちゃうわ。もう右のやつに左のやつに釣られちゃうっていうね。基本はバッチリですね。はい、なんとかノルマの60点を超えることはできました。でも平凡ですね。まあ、クリアできたのでいいでしょう。なかなか難しかった。当初はね、練習の時は簡単だと思ったんだけど、本番やってみたら意外にもむずいっていうね。満足するのはまだ早いかも。二人の冷めた顔やめろ、それ。いいだろ、多少ずれてもね。はい、まずは一つ目のミニゲームクリアすることができました。じゃあお次は二つ目ね。次は何になる？屋根もついた食材の UV ケアもバッチリっすね。では引き続きそのノリで頼むっす。はい、行きました。二つ目。シューティング。おー、面白そうだね。やっていこうよ。ダダダーシューティング。ティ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 ング。ティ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 ング。何するんだ？お、Wii U のゲームパッドが出てきたぞ。ここでちょっと任天堂さんのあれを入れてきたね。A か十字キーで敵を撃ってください。撃つ。まずは練習です。オッケーオッケー。リズムに乗って撃つんだね。1,2,3,4! オッケー。え？あ、こういうことね。わかったわかった。あー、ちょっとむずいな、これ。あ、こういうことや。わかったわかったわかった。オッケー。ドゥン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 。ドゥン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 。イェイイェイイェイ。わかったわかったわかった。一瞬何もこっちはわからんかったけどね、さっぱり。その調子です。じゃあ本番行きましょうか。次か、まだ本番じゃないのかな？ワン、ツー、スリー。オッケー。むずいわこれ。ダメだダメだ。オッケー。あお、ダメだなこれ。まあでもなんとかいけるでしょう。リズムがむずいぞこれ結構。クリアできるかな。練習でさえこれなんだけどね。頑張っていこうよ。ファイト本番ですね、これから。あ、2個なのか。4つ出てくると思ったんだけどね。あ、ダメだ。エス。イエー。あー、負けないで。負けとるは思いっきり。どんだけやられてんだ。はい。あー、ちょっとタイミングダメだ。ひどいな。あっ、いかん。こんなのね、絶対もうクリアできてないわ。もうグダグダすぎるわ。どんだけ敵に襲われてんだっちゅう話だけどね。ダメだ、このミニゲームは感覚的に全く合わない俺には。いや、あ、マジっすか。一応ノルマクリアしたっぽいね。いや、これ優しい判定だよ、ほんと。俺絶対失敗したと思ったもん、これは。はい。ま、グダグダながらもね、あんだけミスしてクリアなのかという一つ疑問もね、あるんですけど、まあ、いいでしょう。クリアできたので。びっくりしたな。なんとかしのいだね。しのいでねえだろ、お前。どんだけ襲われてんだ。今、墜落して死んどるわ、中の人。俺、死人になっとるわ。俺、今、幽霊ですからね。あんだけグダグダの中クリアできるとは思わなかったけどね。たくさんのオレンジに囲まれて幸せっす。オレンジだけかよ。もっともっともっと取り囲んでほしいっす。さて、お次のミニゲームですね。2つクリアいたしました。残るはあと2つ。小さな着物、はあ、小さな生き物ね。はいはいはい、というミニゲームになりますね。小さな生き物。
気持ち悪いな、なんか感覚的に。お、なんだこれは、何、3人のなんか気持ち悪いのが映ってる。あ、見つかっちゃった。せっかくだが僕たちの行動を見せてあげるよ。見せなくていいよ。掛け声に合わせて A で一歩進むよ。ワン、ツー、OK、来たね。まずは練習ね。あ、そういうことね。あ、こういうこと。何のこっちゃさっぱりわからんかったわ。いえ、こういうリズムの取り方ね。はいはい。うーわ、またこれまた難しいの来たぞ。もうやばいな、絶対できねえ俺。次は掛け声なしでやるよ。無理だろう。ワン、ツー、ワン、ツー、スリー、フォー。 OK。無理だこれ、絶対無理だ。わかるわ、もうもう無理。練習の時点でこんだけミスってるやつが本番でクリアできるわけないでしょ。今度は1の3歩。マジっすか、2歩だけじゃないのね。1歩じゃないの、マジで。え、こういうこと。これもう激ムズとかの騒ぎじゃないけどね。これ絶対無理、俺。絶対無理です。もうクリアできない。100% ね。いやいや、こんな調子でどんどん進まないでくれよ。俺、何のこっちゃいまいちわからんかったぞ。さて、来ましたね。ダメだ。もうぶつかりまくってる。ダメだ、もう衝突しまくっとるわ。よし。ひどいな。よし。あ、だんだんコツをちょっとつかめてきたかも。衝突しすぎだろこれ、絶対ダメだわ。あ、でもちょっとコツはつかめた。ちょっとだけね、絶対クリアできてないからね。弱々しい一歩でした。いや、そりゃそう、25手。それやり直しですよ、ほら。初めて25なんて数字取ったわ。いやいやいや、もう激ムズですわ。もう感覚的に俺は無理なミニゲームだね、これは。もう全くリズムが合わない。何もいませんね。いや、何かいるだろう、お前。それ科学者としてどうなんだよ、研究者としてね。いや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 、感覚的に合わないミニゲームやってきたね。いや、もう本番行きましょうよ。でもちょっとコツはもうつかめました。終わりの方で来たよ。はい、うわ、イエス、イエー、あ、いか、一回ちょっとミスったらね、厳しくなるんだよ。よし、決め星取ったね。どうだ。いや、ノルマ絶対クリアした。2回目ですけど、コツはつかんだからね。とりあえず絶対ノルマいったと思う。マジっすか。うわお、ダメだ、やり直しですね。これ平均のノルマの60を超えないとクリアにならないので。マジで、これはいったと思ったけどね、何も言いません。いや、いただろお前、それ研究者としてどうなんだよ。やめろお前、下手くそだな。研究費を無駄にするんじゃねえよと、人とツッコミを入れたいね。いや、次はもうクリアしますわ。いけるいける、もうコツはつかんだ。うん、はい、
イエーイ。いやもうコツは掴んでるからね。ひどいぞ、ちょっとひどいぞ。イエーイ。どうだ、ノルマは行ったでしょう。決め星は取れなかったけどね。またか、ちょっとタイミングミスった。よしとします。もうありがたいですよ。64ギリギリですね。平凡ノルマクリア、ギリギリですけどできました。いやもうこれはもう何度も言ってますけど、僕的には感覚が全く合わない、もう絶対苦手な感じのミニゲームだったんでね、よくクリアできてよかったですよ。あっぶね、もう、一回ミスったらむずいんだね、取り返すのが。あのね、3個のはい、はい、はいは簡単なんだけど、1個シングルのやつはね、一回ミスるともう、あと、ああってなっちゃうからね。とてつもないノリと愛情に溢れてるっす。嘘つけ。おやすさんが見たら泣いちゃうかもっすね。なんだそのちょっとシリアスな感じ持っていくの？知らんからね、俺は親父さんのこと。さて、最後のミニゲームになりますね。通訳者というミニゲーム。なんでしょうかね、これは。通訳者関係なくない？なんでそうクラゲの絵なの？僕火星人、あいきなり来たな。僕火星人言われても何のこっちゃわからんよ。地球のみんなに伝えたいことがあるんだ。君通訳してくれない？いや俺も地球のみんなだよ。僕のリズムをよく聞いて繰り返すだけでいいから、ちょっと練習しておくよ。難しそうだなこれも。あ、こういうことね。なんだこれ。ちょっとミスってるね。面白いわこれ。あーはいはい。いやでもこれはいけるね。ちょっとこれ面白いから、じゃあそっち見ちゃうんだけどね。お、よし、じゃあ本番やっていこうか。これは簡単だよ、さっきと比べたら十分普通にいけますわ。みんな見てるよ、通訳伝えないとね、きっちりと。はい。あーミスター、嘘でしょ。マジで？あーのダメ。ええとかやめろや。えってやめろ。それおもろいな。いかん、ダメだ、ミスりまくっとる。え。なんだ今の顔は。ダメだ。あーのいやいやもうこれひどいな。どうでもいいけど、いやなんだこれ。火星人切れていいよ。お前ら。お前らまた腹減ったってどういうことだ。あーもうダメだ、全然クリアできねえ。一個もあれできてないんじゃないかな、これ。ひどいよ。つぶやきが聞き取れない。これでも30取れてんの？はあ、いやいやもうグダグダもグダグダだよ。あの通訳と火星人のやりとり面白すぎて、もう途中でリズムゲーなんてどっちでもいいやと思ったわ。そら切れるわ。いやいや、これ簡単かと思ったんだけどね。めっちゃむずいじゃないですか。じゃあもう一回行きましょうよ。あ、もう次はクリアしたいと思いますのでね。うん。やめろ、それ。がおもろいんだ。
やめろそれ。ノーマジで。もうそれやめて本当に。やめろそれ本当腹立つわ。カツ丼はってなんだ。もう腹立つな本当に。ダメだもう。あーうち、これ一つの無理だな。タイミング取れないわ。絶対またクリアできてないね。もうその絵がね、もうその巣の絵が面白すぎてね。集中できない。あ、これでも50よ。ノルマあとちょっとクリアできたでね。もう一回やりましょうよ。クリアできるまで何度もやりますからね。あ、切れるよ。2回間違ってんだから。いやいや、でもこんだけミスしまくってて、54のスコアも取れるって逆にちょっと驚きだけどね。よっしゃ。じゃあ次こそクリアしていこうよ。カモン。マジっすか。なんで。もう A をやめろそれ腹立つから。よしよし。No! No! なぜ？マジで？なんで？あーダメだ、遅すぎた。これクリアできてんのかな。3回目、これもミスりまくったけどね。もう素の絵が面白すぎてね、お腹空いてそう。うわー、さっきよりスコア落としたな。これ全然クリアできねえぞ。同じことずっとやってるね。もうあの巣の絵がね、ものすごく腹立つ。みたいなね。こんにちは、ヘビッピーです。なんか来たよ。調子はどうっぴ。あれっぴ、ひょっとして通訳者が難しくて困ってるっぴか。もしよかったらコイン3枚で。いやだからそんな機能はね、いらない。ほっといてですよ。そうっぴか、自分の力で頑張るっぴね。えらいっぴ。なんだそれ、もうゲームとしてどないやねんって言いたくなるけどね。金の力で物言わすなよ。コイン3枚払ったらクリアしたことにしてやるぜって、何、ゲームとしてどこが面白いんだっちゅうね。しゃあもう今度はクリアするよ。うわーもうダメだ。イエー。カツ丼うまいってなんだ。
どうなんだこれ、クリアできたのか。ノルマだけでもいけたらいいんだけど。つぶやきは伝わった。しかも活動うまいよね。あー、なんとかできたね。4回目のチャレンジにして3回目4回目か。難しかったというか、もう絵が腹立つ。みたいなね、あの声がもうものすごく僕をイライラさせるんだよね。やり始めた時は簡単かなと思ったんですけど、意外にも苦戦しましたね。はい、これで4つのミニゲームすべてクリアすることができました。ノリノリな食材が選び放題っす。これでお客さんが何人来ても大丈夫っす。よかったね。でも僕お腹空いちゃった。あとでフルコースごちそうするっすよ。まずはオールクリアのお礼に鍵を開けるっすね。はい、鍵が開きました。次のステージに向かうことができますね。では続きまして、お腹すかした君たちに料理を振る舞うっす。わーい、フルコースだー。てぬはしまったっす。何？どうしたの？クッキー、もともと食材集める係っすから料理を作ったことなんてなかったのです。なんだこいつバカじゃねえの？てなわけで、またのご来店お待ちしております。ググはい、こんな感じで終わりましたね。オーケー、じゃあ今回はオレンジランドを実況しました。次回の実況ではまた次のステージをねやっていきたいと思いますので。いや、難しいミニゲームばかりでしたね。個人的にはこの通訳者と小さな生き物は全くもう感覚としては無理だね、もう苦手なミニゲームでございました。次回の実況もねまた見てくださると嬉しいです。じゃあグッバイ、またもう。